それではまずはじめにパナソニック株式会社 AVC ネットワークス社 IT プロダクツビジネスユニットビジネスユニット長奥田茂雄よりレッツノート新シリーズ商品コンセプトについてご説明申し上げます。ただいまご紹介にあずかりました AVC ネットワークス社 IT プロダクツビジネスユニット奥田です。本日はお足元の悪い中パナソニック新商品発表会にお越しいただき誠にありがとうございます。また日頃よりパナソニックレッツノートをご愛顧いただき高いセクターではございますが重ねて御礼申し上げます。本日新製品説明に先立ちましてコンセプトについて説明いたします。パナソニックは今まで机の上で使われたパソコンを外に持ち運べる、また外で使えるようにすることによってお客様の業務の効率化、そして生産性の向上を目指して真のモバイルパソコンを目指してまいりました。パソコンを会議室に持ち出す、また出張に持ち運んで使う、そういった用途を想定したレッツノートシリーズ。パソコンを屋外で使う、直射日光か雨の中で使えるようにすることによって現場での生産性を考えたタフブックシリーズ。この2つのコンセプトで商品を展開してまいっております。これまでレッツノートは世界最軽量長時間駆動を特徴とする第一世代のビジネスモバイル、軽量長時間に加えまして業界初の100キロ級耐久ボディ、76センチ全面落下、そして全面防滴といった核性能を実現した第二世代のタフモバイルと進化してまいりました。昨年の冬より軽量長時間タフに加えましてモバイルパソコンといえども性能を犠牲にしない高性能モバイル第三世代プロフェッショナルモバイルとして S シリーズ N シリーズを発売いたしました。おかげさまで高性能プロフェッショナルモバイルは市場で評価をいただいております。レッツノートはお客様のお声を聞きながら軽量長時間タフそして高性能と真のモバイルに必要なものモバイルの本質を追求することによっておかげさまで6年連続シェアナンバーワンを頂戴することができました。レッツノートはさらに進化を遂げてまいります。このグラフは縦軸に性能、作業性、横軸にモバイル性、可搬性を取りモバイル IT 機器をプロットしたものです。携帯電話、スマートフォンといった機器はノートパソコンに比べますとモバイル性は高いのですがコンテンツを作り出すという意味ではそういった用途には適していないと考えています。一方、ノートパソコンは携帯、スマートフォンに比べて閲覧性のみならずコンテンツを作り出すという用途に適していますがそのモバイル性についてはまだまだ携帯、スマートフォンの領域に達していないと考えています。携帯、スマートフォンとノートパソコン、モバイルパソコンとの大きな違いの一つはすぐに使えるかどうかだと考えています。次のモバイルパソコンの進化のキーワードはすぐに使えるです。今回レッツノート新商品はすぐに使えるキーワードに仕事でもプライベートでも妥協しない本物の高性能コンパクトモバイルです。もちろんプロフェッショナルモバイルとして高性能、軽量、長時間駆動、タフといった性能は進化させてまいります。それに加えまして、すぐに使えるクイックコンセプト、すぐに使える高速 CPU、すぐに使える高速起動、すぐに使える高速ワイヤレス、そしてインナーバッグを必要とするカバンからすぐ取り出して使えるジャケットスタイルを提案してまいりたいと思います。加えまして、仕事もプライベートも新しいらしいを実現する本物へのこだわり、
そして着せ替え可能なジャケットというものを提案してまいります。現在パナソニックレッツノートをご愛顧いただいているお客様、その約9割は男性で、パソコン上級者、モバイルノートユーザーです。今回の新しい商品は、これらの層に対して、さらなる進化したレッツノートをご提案するとともに、本物へのこだわり、デザイン、性能との価格のバランスに敏感な女性層に対しても拡大を図っていきたいと考えています。モバイル市場のさらなる拡大を目指し、今回2つのモデルを投入いたします。それでは高性能とモバイル性を両立させた高性能コンパクトモバイル、新レッツノート J9 をご紹介いたします。いかがでしょうか。新しいレッツノート J9 ハイパフォーマンスモデルとスタンダードモデルです。以上、ご清聴ありがとうございました。それでは続きまして、パナソニック株式会社 ABC ネットワークス社 IT プロダクツビジネスユニットテクノロジーセンタープロジェクトリーダー星野久幸より商品の概要についてご説明申し上げます。開発を担当しました星野と言います。よろしくお願いします。では早速ですけれども、今回の J9 シリーズ、説明させていただきたいと思います。先ほども奥田の方から説明があったように、高性能コンパクトモバイルを追求するということで、今回2つのモデルを展開しますが、ハイパフォーマンスモデルに関しまして、標準電圧の Core i5-460M、 スタンダードモデルに関しては標準電圧の Core i3-370M ということで、世界で初めてこのサイズに標準電圧管の Core i シリーズを搭載することができます。さらに軽量長時間駆動に関しましては、ハイパフォーマンスモデルにおいてジャケット付きで 1.2kg、 本体だけでありますと 990g という軽量なんですけども、クラス最長の12時間駆動を実現しております。スタンダードモデルにおきましても 7.5 時間駆動、本体のみで 970g、 ジャケット付きで 1185g という軽量化を実現しております。さらに高速モバイル通信ということで、 WiMAX を標準搭載で展開してまいります。高速機能に関しては後ほど説明しますけれども、クイックブートマネージャーを搭載したことで実現しております。ジャケットスタイルにおきましては、専用ジャケット付属、標準で展開いたします。ハイパフォーマンスモデルは黒いジャケット、スタンダードモデルに関しては白いジャケット、そして最後にハイパフォーマンスモデルでは高速の SSD を搭載することで、さらにパフォーマンスを上げております。今回標準電圧板の CPU を搭載するということで、このサイズに入れるためにどうしたらいいんだろうということで、我々として、ずっと取り組んできましたが、まず一つはメイン基板面積をとにかく小さくすること。従来 S シリーズで搭載しておりましたファン、これは標準電圧板の CPU に対応するために作ったファンですけども、それをこのサイズに入れるためにメイン基板を小さくしております。でメイン基板は従来から 76% 小さくなったんですけれども、電源回路をさらに小さくしたりであるとか、集積化したり、そういったことを追求しまして、このサイズを実現しました。さらに、同じファンなんですけれども、周囲の風の流れを再設計いたしまして、SQ よりもさらに 10% 風の量を増やしております。でこういったことをもちまして、この10インチ差クラスのサイズで、にもかかわらず標準電圧板の CPU を搭載することが実現できたということになっております。さらにハイパフォーマンスモデルにおきましては SSD を標準で搭載することになっております。 Core i5 の 460M SSD の組み合わせで、従来の R シリーズ R9 よりも 1.8 倍のパフォーマンスアップを実現しました。
スタンダードモデルにおきましても、こちらはハードディスクを搭載しておりますが、それでも RQ の 1.2 倍のパフォーマンスアップというパフォーマンスのアップを実現しております。高速起動に関しましては、我々独自でクイックブートマネージャーというものを開発して搭載しました。これは OS 上で起動するプログラムなんですけども、主にOS が起動するときに立ち上がるのには不要なサービス、立ち上がってからでも大丈夫というサービスがありますが、そういったサービスを OS が起動した後に始めるという機能、それから、起動前に表示される Windows ロゴを省略するであるとか、従来から、RQ でももう搭載してたんですけども、電源オンの時の初期化を高速化する機能、そういったものを全て統合的に管理するアプリケーションソフトを今回標準で搭載しております。従来の RQ のシリーズに関しましても、先ほど言いましたように BIOS の高速化、電源オン時の初期化の高速化をもう実現しておりましたので、他社と比べると高速な30秒での起動というのが実現できておりましたが、今回の JQ、J9 シリーズに関しましてはさらに約半分、15秒、業界では最高速となっておりますスピードで立ち上がることを実現しております。では、そのスピードをビデオを準備しておりますのでご紹介したいと思います。左側が従来の RQ の JQ です。右側が今回の JQ です。今電源を入れました。JQ は今起動完了しました。ここまでが15秒です。で、RQ はそこから15秒遅れて起動する。今起動完了しました。こういったふうに、すぐに使えるというレッツノートの新しいコンセプトに対応した高速起動をクイックブートマネージャーで実現しております。次に、従来からレッツノートとしてこだわっている軽量長時間駆動、こちらに関してもまず本体ではとにかく1キロを切りたいという思いで開発をしておりました。そしてハイパフォーマンスモデルにおいてこのクラスで最長となる約12時間駆動を実現しておりますが、そのためにまずバッテリーを従来の4セルから6セルに増やしております。しかしその重量のアップ分を今回新たに採用するケースレスの SSD 約 20g ですけども、そういったものを組み合わせることで本体では1キロを切り、なおかつ約12時間の駆動時間を確保するという、モデルを完成することができました。そしてスタンダードモデルにおきましても従来の R シリーズとほぼ同等で約 7.5 時間駆動というのを実現しております。高速ワイヤレスに関してですけれども、こちらも S シリーズ同様4つの高速モバイル通信に対応することを今回初めて実現しております。標準の、量販店の店頭モデルですけれども YMAX が標準で搭載されます。そしてワイレスクラブと法人モデルにおきましてはワイレス1のモデル、ワイレス1と Bluetooth を組み合わせて提供することができるようになっております。もちろん今回も自社開発の高感度アンテナを内蔵しておりますので、従来のレッツノート同様に高感度な環境、安定した環境というものを提供することができております。さらに今回新しくジャケットということでどういうこだわりを持ったかという持って開発したかということを説明させてもらいます。耐久性に関しましてはこのジャケットに関しても従来通り76センチの動作落下、さらに100キロ級のタフボディを実現するものをこのジャケットで実現しております。
そしてデスクワークでもスタンディングの立ったままでの使われ方でも両方とも両立するようなジャケットリンク機能というものを液晶の両サイドに新たに開発しまして、これをもってスムーズな液晶の開閉ができるということになっています。さらにハンドストラップ、こちらに関してもしっかりとした固定をしておりまして、実際使っていただいても非常に安定した使い心地を感じていただけるのではないかというふうに思っております。次の特徴ですけれども、今回これも新しい取り組みでリーフ型キーボードというものを開発しました。結論としては誤入力率が約 10% 低減されます。これは、キーボード入力するときに右下から左上という動き、これを、普通、実際動きとしてはあるんですけども、その時に指が動く方向のコーナーを丸くすると、右下のコーナー、左上のコーナーをキートップの形状として丸く作るということで、指がスムーズに引っかかりにくく操作できるというものです。その他の特徴として見てお分かりの通り、今回初めてワイド液晶を搭載しました。従来は 10.4 インチのスクエアでしたけども、今回は 10.1 インチ16対9のワイド液晶を搭載しております。解像度としては 1366×768 ですから、従来よりも情報量が 33% アップするということで、たくさんの情報をこの画面上で扱っていただけるのではないかというふうに考えています。さらに細かいこだわりなんですけども、グリップテクスチャーということで液晶の周りに細かい凹凸をつけております。これに関しても液晶を開け閉めするときに操作が滑りにくいといった細かな配慮をしております。さらにインターフェースに関しましては、今回従来 USB のポートが2つでしたけれども、今回は3つに増やしております。それから、新たに HDMI の出力をこのモデルにも追加しました。ここまでが店頭のモデルに関しての説明でしたけれども、今回パナソニックの PC 磁気ハンドサイトでマイレツクラブにおいて、この JQ のシリーズに関してもプレミアムエディションを販売させていただきます。店頭モデルとの違いということでは、もうさらにパフォーマンスを上げるということで Core i7 標準電圧版です。 Core i7 を搭載する、さらにオンボードメモリ2ギガのところを4ギガに上げる、それから OS に関しても店頭の販売モデルは Windows 7のホームプレミアムなんですけども、このプレミアムエディションにおきましては Windows 7のプロフェッショナルを搭載します。ジャケットに関しては店頭の発売モデルはモデル限定で白と黒ということになっておりますけども、このプレミアムエディションでは4色の中から選んでいただきます。ご覧の赤と茶が追加されます。さらにバッテリーに関しては4セル、6セルの SL というバッテリーを選択してご購入いただけるということになっております。さらに先ほどもありましたけども、ワイヤレス WAN の内蔵モデル、またはエクスプレスカードスロットを搭載したモデル、これどちらかを選択してご購入いただけるというような準備もしております。今回このような、特徴を持った新しいモデルを開発することができました。で、今回10月の15日このハイパフォーマンスモデルとスタンダードモデルを同時に発売させていただきます。これで私の説明を終わらせていただきます。ありがとうございました。